東京って女の人にとっては楽しくてキラキラしてるけど、なんかしんどい街だなって思うこともたまにあります。結婚とか出産何歳までにしろみたいなプレッシャーはあるけど、まあ、仕事は仕事で忙しかったりとかで、職場とか行ってもなんか女性だから下に見られたり、ちょっとセクハラされたりとかもありますよね。あとはまあ電車とかでも痴漢にあったりとか、まあ、変な人が寄ってきたりとかも結構するし、子育てとかにもすごくハードルが高いし、なんかお金かかりそうだし、まあ、そもそも生きていくこと自体にお金がかかるなって思います。で、宇都宮さんはおじいちゃんなんだけど、結構女性の権利を大切にしようとしてくれてる気がしてて、私が好きな宇都宮さんの公約で言うと、例えば副知事を女性にしますだったり、東京都の審議会などの意思決定の場に女性を増やしたい、あと女性の管理職を増やしますだったり、女性男女で賃金格差のある企業には公共事業が受けられなくするとかね、これめっちゃいいと思った。あと女性だけでなく男性も仕事と子育ての両立ができるようにします、これめっちゃいいね。あと女性に対するあらゆる暴力をなくし、女性の人権が尊重される東京を目指しますってすごくない？あとね、男女平等を話し合う委員会などには困難を抱える女性、性暴力被害当事者などに参加してもらいますって、このね配慮が素晴らしいよ。あとはね、学校の先生への男女平等教育プログラムとか、あと子どもたちへの性の多様性教育、あとね、都の職員にもジェンダー平等の研修を定期的に実施しますって書いてあるのね。で、こんなことが言えるおじいちゃんってそんないないと思うんですよ、はっきり言ってね。で、もしも東京都の都知事が宇都宮さんだったら、その東京がもう本当に女性が働きやすくて生活しやすい街になる、そんな気がすごくする。あと、あなたの会社とか上司とか、まあ、彼氏とか夫さんもそういうなんていうか、ジェンダーの意識だったり女性に対する尊重みたいなことを変わっていけるかもしれないと思うんですね。だからすごく私は宇都宮さんに都知事になってほしいと思います。頑張ってください。